新しい部品を買いました。中古のミラーと新品のヘッドライトカバー。おはようございます。しゅんやです。今日の FD レストアは小物部品の修理をして車に組み付け、そしてバンパーも仮組みをして見た目だけは車として復活させたいと思います。まだねバンパー決まってないんですよ。どんなバンパーにするかで、かみさんに選んでもらわなきゃいけないんで、イメージしやすいように車の形を再現します。さすがにこの部品外れたバラバラの状態で理想の形イメージして好きなバンパー選んでって言ってもちょっと難しいかなと思ったんで、今回はうちのかみさんが好みのエアロを選べるように作業を進めていきます。それでは作業スタートです。それじゃあまずは作業の簡単そうなヘッドライトカバーから。これ新品部品でプライマーまでは入ってるんですよ。だから研いでサフェーサー入れれば OK かなとかって思ってたんですけど、そういう感じでもないみたい。傷が入ってたりとか、あと成形がちょっと微妙、削った形がねいびつだったりとか、あとプラスチックの引け痩せっていうのかな、ちょっとね線が入ってたりとか、この辺も修正しなきゃダメそうなんで、削って形整えてからサフェーサーっていう感じですね。まずはそんな感じで作業を進めていきます。多分この歪みみたいなやつはサフェーサーでも取れるとは思うんですけど、一応念のため削って、形整えておきます。でペーパーは400番、そこまでねひどい形じゃないんで、さっと削って面出しちゃいます。削るとこんな感じです。やっぱり残るね。そんなに深くはなさそう。で、横の傷も400番ぐらいでいけるかな。横側だからそんな目立たないけどね。これもサフェーサーで埋めれるね。あとはこの角の削りの形だね。これだけちゃんと整えなきゃ。いい形になった。あとはさーっと400番で目消し、サフェーサーがちゃんと食いつくように傷をつけておきます。はい、片側研ぎ終了。そしたら次反対側ですね。同じように作業やっていきます。ヘッドライトカバー終了。そしたら次ミラー。今回色替えで塗装しなきゃいけないから、この中の方まで塗らなきゃいけなくて、このままだとね塗装できないのでレンズ外してバラバラに分解していきます。で今回外れ引いちゃったかもしれない。こっちのミラーレンズがガタガタなんですよね。割れてはいないんですけど、こっちは平気だった。どのみち分解になるんで外してどんな状態になってるかチェックして、ダメだったらもう1個ミラー買うかもしれないです。この中のモーターの部分とかね。とりあえず分解します。まずはこのベースの部分を外して、そしたらこのレンズを外していくんですけど、これが中のベースにね糊というか接着剤というか、そんなようなので留められてます。これインプレッサのやつ。ここにねこういう風に糊がついて、これで貼り付けられてるんですよ。でそれをこのヒートガンで温めて柔らかくしてから、ガラス割らないようにもうそーっとそーっと中のベースとガラスを分離して外していきます。これめちゃくちゃ慎重にやらないともう簡単にパキーって割れちゃうから、超慎重に作業やっていきます。
うまくいくかな。インプレッサの時はうまくできたんだけどな。ここでちょっと隙間を空けてプラスチックのヘラを差し込む。よし、第一関門突破。意外にいけそうだな。こっち側も隙間を空けてヘラを入れる。よっしゃ、うまく取れた。はい、こんな感じになってます。裏側のりべったり。でも今熱かけておいたからね、だいぶ柔らかくなってます。ブチルゴム系かな、なんかそんな感じだな。これメーカーによってのりの感じが違うんですよね。ホンダ社のブチルゴムみたいな感じですね。そしてここのベースの真ん中にネジがついてるんで、これ外さないとね、このベースが取れないんですよ。これでこのベースのブラケットが外れます。よいしょ、取れました。民からに書いてあった先人の知恵、助かるね。作業やったことない車でもこうやって作業ができる。あ、よかった。これカタカタしてる原因ね、ネジが緩んでるだけですね。モーターを固定しているネジが緩んでます。多分これ閉めれば普通に戻るんじゃないかな。あ、カタカタなくなった。ちゃんと固定できますね。よし、よかったよかったよかった。とりあえず大丈夫そうなんで、このまま、部品外して塗装できるように準備やっていきます。よっしゃ、カバーが取れた。これ一度修理入ってるやつで、ここがね、なんか塗料溜まって、で溝が埋まってね、ひび割れたような感じになってたんですよね。こういう感じでちょっとラインがおかしいですよね。でさらにこうワックスとかがね、この際の部分に溜まっちゃってて、ほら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 、こんな感じにワックスとかも入り込んでて、このまま塗装するとちょっと弾いたりとか、ラインも見た目良くないしね、一回外して綺麗にしたいなと思ってたんで、これ外すことができてよかったです。あとはモーターとかなんですけど、モーターはこの配線バラバラにして全部引っこ抜かなきゃいけないんで、配線の差し間違いとかするとね、復旧できなくなる可能性があるんで、分解はここまでにしておきます。で塗装するとき、この辺のモーターとか部品は全部マスキングして塗装をやっていくような感じで作業を進めていきます。反対のミラーも同じように分解やっていきます。レンズさえ外せればそれ以外は大したことないんで、このレンズを外すのがうまくいくかどうか、それが勝負ですね。さあ、そーっとそーっとそーっと。よし、うまく取れた。だいぶ慣れてきたな。
ちも緩んでる。外れるほどじゃないけどネジはちゃんと締まってないね。これ FD の持病なのかな、ここのネジが緩むの。組み付けるときは低強度のネジロック剤とかつけた方がいいかもしれないね。よっしゃ、分解完了。補修が入ってるか入ってないかの見分けはここを見ると分かりやすいです。ミラーの裏側にね文字が入ってるんですけど、ここの文字が塗料で潰れているか潰れていないか、左右で文字の感じが違いますよね。あとはいつも通り傷落としやっていきます。そこまで傷もね深くないんで、こういうちっちゃい傷はさっと240番とかで削れば落ちると思うんですけど、全然簡単に落ちる。こうやって240番とかで削ってやっていきます。わお、飛び石がすごいな。これそこそこ塗装剥がさなきゃダメかな。あとついで全然関係ないんですけど、フューエルリット、これもさっと研いでサフェーサー入れちゃいます。洗剤で洗っていきます。ワックスが厄介だから。あと泥汚れ、こういうのが残ってるとねすぐ弾いちゃうんで、きっちりと落としておきましょう。塗装の準備完了。こんな感じでサフェーサーを入れていきます。今回リッドとヘッドライトカバーは全部サフェーサー入れます。でミラーなんですけど、塗装の状態そんな悪くなかったので、傷を落としたところだけで大丈夫かなっていう感じがします。こっち側もここの部分だけサフェーサー入れて、それ以外は入れなくても大丈夫そうな感じでしたね。こっちがねちょっと飛び石がひどくて、全体的にこの辺入れたいなっていう感じだから、こういう感じで塗装をやっていきます。塗装翌日、綺麗になりました。よし、それじゃあ組んでいきましょうか。それちょっとヘッドライト邪魔だから避けます。マスキングテープを剥がして、
りあえず仮組みなんでボルトを1本だけで組んじゃいます。でレンズとかはつけずにそのままですね。そしてヘッドライト、これがこの車ヘッドライト上がったままだったんですよね。これ確かね、このモーターをぐりぐり回せばねヘッドライト下がるんじゃなかったかな。あ、やっぱそうだ、ここのモーター、この赤いの回せばヘッドライトが下がっていきます。これでヘッドライト下げた状態で組みたいな。マックス下げる位置はここに当たりゴムがあるから、これに当たるぐらいがちょうどいいと思うんですよね。多分後で調整は必要だけど、とりあえずこんな状態にしておいて、でライトのカバー、これがこうつくのかな。さてどうでしょうか。ボンネット当たらないかな。ちょっと様子を見ながら。ギリギリ、うわギリギリ。まあとりあえず仮乗せだからな、こっから調整だから、まあしゃあないしゃあない。とりあえずヘッドライトつきました。超ギリギリだった。まだね段差とかも結構ひどいから、これはヘッドライトの取り付け位置をこうちょっとこう移動して調整しなきゃダメですね。でも悪くなさそうだね。どうにかなりそうな雰囲気はある。リトラこうやって収納されるので、バンパー外れてこうやって見る機会ない。意外とよく考えられてるよね。やったー、お目目がついたー。やっぱ雰囲気変わるね。よし次、リアスポイラー。これサブチャンネルで塗装剥がし板金修理やりました。めっちゃ塗装剥がすの大変だった。これも車に組んでいきます。これが横にこうついて、こうやって、うえーかっちょええ。テープで固定する必要なかったな。ウイング上げたら落っこちるかなとか思ったけど。おお。
OK。バンパーを持ってください。はい。何？どうすればいいの？うえバンパーついた。次後ろ。そっちグッと入れちゃって。おお、テールランプもつけちゃおう。汚い。それはね、こんだけ埃まみれなところで作業やってればね、埃も積もるよね、部品も。いいっすね。いいっすね。テールランプつくだけでイメージ変わるね、やっぱ。合わせるだけ。ピタッといっちゃっていい。よし。エアロもついた。とりあえず今日のノルマ OK。やっぱりエアロつくとイメージ変わるね。またこの青い色を見ることになるとは。もうそろそろこの青嫌いになってきたけどサイドは2号機についてたサイドステップですね。1号機はもともとサイドついてなかったんで、とりあえず仮付け。リアバンパーはもともとのやつ、この1号機についてたやつですね。イメージはこんな感じ。だいぶ完成形が見えてきたんじゃないですか。ハイパーレブ、古本屋で買ってから10年間大切に本棚にしまわれてた。いつか FD 所有できたらいいねって言って10年前に買ってあった本、まさかここで役に立つとは思いませんでした。ということで奥さん、はい。このハイパーレブの中にあるエアロ、デモカーとかのやつとかもこう見比べてもらって、で実写今このエアロついた状態でどのぐらいこうイメージの差があるか見比べて、で本当に自分が欲しいエアロを選んでください。ああ、そういうこと？うん、今ついてる状態だから。そうってことね。やっぱり原写見てイメージするのと違うからさ、うん。写真だけで見るのとさ。エアロ買ってやっぱイメージ違いましたって言ったら後々また直さなきゃいけない、交換しなきゃいけないの大変だから結構あるのよ。写真で見るのと実際車につけてみたらちょっとイメージ違ったなとかっていうの多いから、ちゃんと自分の好みの形を見つけてください。はーい。はい、ということでどうぞ。でもそんな違うがね。意外と違うよ。色もそうだけど、色もね、テストピースでこうやってこうちっちゃいやつでこう見るじゃん。この後やる予定なんだけど、それでもやっぱちっちゃいのと実際車に全体塗った時のイメージって相当違う。あ、そうなの？うん、正面でこう見るのとほら透かしでこう下側で見えるのと光の当たり方変わるから、この色味ではいいけど車に塗ったらあれなんか全然色違う、もっと濃くてよかったなとか、もっとは鮮やかな色でよかったなとかっていうの多いから、エアロもそう、形がだいぶくっついてるって雰囲気違うし。雰囲気違うよね。一応今これエアロフロントがメーカー不明、多分オーリジンとかヤフオクとかの分かんない、多分中華製の安いやつ。サイドがどこだっけ、ユーラスか、ノムケンさんところのやつだったな確か。リアが DMAX だったかな。
違ったかなんか今ちぐはぐだけど、まあね、うんそうね。ちぐはぐだけどメーカーとしてはただそのメーカーのやつはほら乗っかってるから写真で乗っかってんかね。乗ってる乗ってる。それと比べて写真で見るのと現物見るのとでそのエアロのイメージの差を比べてください。僕が選ぶあれじゃないから。はーい。そんな感じでイメージの差が出るからね、今の段階でちゃんと選んでほしかったんですよ。 FD なんかバンパーこれ結構ごっついのつくとせっかくのこの曲線がなんかイメージ変わっちゃうね。スタイリッシュな感じ、スマートな感じがだいぶ軽減されるというかなくなってしまうというか、かなりエアロのインパクトは強いんだな。インパクト強いよね。強いし、主張がすごい。リアに至ってはもうなんか怪獣。だいぶこの圧迫感というか威圧感というか、もうちょっと FD こうシュッとしてたイメージだけど全然変わっちゃったね、バンパーつくと。なんかロボットみたいになった。これついた。サイドステップの張り出しはすごいな、まあ、ちゃんとつけてるわけじゃないからもうちょっと内側に入るとは思うけど、でもこれ乗り降りするとき絶対こう靴を絶対これやる。絶対かかとでカツーンってやるもんなこれ。やるね。インプレッサと同じだもん。もうインプレッサでやられてるからな、もうすでにな。絶対やるよね。だから今回はだから運転席側がカツカツやられることになるんだ。助手席側じゃなくてね。はい、ということで、今回 FD のエアロ類仮組まで終わらせました。あとはかみさんにエアロを選んでもらいます。エアロはネタバレしたら困るから秘密ということでもうこっそりと選んでもらいます。まあそんな感じでいつもこうやってうちのかみさんに部品選びとかやってもらってるのを軽く紹介してみました。今後 FD のエアロ届いたらきっとかっこいい FD、ご紹介できると思うんで見逃さないようにチャンネル登録だけよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。また次回お会いいたしましょう。バイ。バイ。